こんにちは、隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は、リリオ・カナニジョーが作った楽曲、クープはいい、パワーカラニのお話をしながら、私のズーム講座のご紹介をしたいと思います。この楽曲は19世紀の末、ハワイでクーデターが起こり、リリオ・カラニジョーも逮捕されるっていうような状況にあって、彼女がイオラニ宮殿から一歩も出られないっていう、そんな不自由な生活を強いられた期間が8ヶ月間もあったんですけれども、その時のある出来事に彼女が心動かされて、そして誕生した楽曲です。私の訳をまずご紹介したいと思います。優しい風がふわっと漂ってきて、あっと気づいたのです。それはまさしく私が大切にしているあのお花、パオカラニに咲いているものでした。いつもはウルハイマラマの山手に咲く花たちを見ているのだけれど、パオカラニの穏やかさに育まれた花々は他にはない格別なものなのです。イオラニ宮殿に閉じ込められていたリリオカラニ女王なんですけれども、ウルハイマラマに育っているお花を届けてもらうっていうことだけは許されてたんですね。そのお花を包んでいた新聞で情報を得ていたんじゃないかっていうようなことも伝えられていますけれども、ある日届けられたお花はウルハイマラマではなくて、彼女のお家パオカラニの庭に咲いているお花だった。そのことに、心動かされて、そして誕生した楽曲がクープワイパオカラニです。次にこのクープワイパオカラニを取り上げた私のズーム講座を少しご紹介したいと思います。はい。では改めて今日はクープはいいパオカラニです。よろしくお願いします。パオアカラニっていうのはリリオカラニ女王の、お家で、リリオカラニ女王が作った歌なんですけども、自分のお家に咲いてるお花を、見たときに胸がいっぱいになって作られた、そんな歌なんですけどね。自分のお家の庭に咲いてるお花を見て感動したっていうのは、どういうことなんやって。彼女が幽閉されていて、お家に帰られなかった時の、時にできた歌なので、その状況を、分かってないと、ちょっと、どういう思いで、どういう状況でっていうね、ところなかなかちょっとわからないかなと。よりこう深く理解するためにも、時代状況から振り返って、そして、パワーカラニ以上に、メレの中に出てきているウルハイマラマっていう名前、植物園的な、場所の名前なんですけれども、ウルハイマラマが何なのかっていうところも、大事かなと思うので、その辺も、まずお話しさせていただいて、メレを読んでいきたいなと思っています。リリオカラニ女王って、ハワイが、一番大変な時に王位を継いでいる、方ですけども、リリオカラニ女王が王位を継ぐ、もう以前に、もうクーデターが起こっていて、王政はもう実権を失っていたっていう、そういう状況があったわけですけども、写真を見ながらその辺のお話もさせていただこうと思います。まず、リリオカラニ女王の前に、王であった、唐川王の時代にですね、1887年って書いてあるとこですけども、議会がもう権力を握ってしまうような法律ができてしまって、無理やりサインさせられたって感じなんで、従権憲法なんていう言い方されますけども、唐川王が実質的な政治権力を失った状況で、リリオカラニ女王はですね、王位を継いでいます。これは議会を、が終わって、帰っていくとこなんですかね。これはですね、女王が閉じ込められてたのがその左のところ、赤いところですね。イオラニ宮殿ですけども。ここがウルハイマラマで、そこのところのお花を届けてもらってたっていう。こういう位置関係ですね。では、背景の話はこのぐらいにしまして、
1ページ目からハワイ語の話、軽くさせていただいて、命令を読んでいきたいと思います。王族の方々が作ってる歌に、英語がうまいことこう使われてるね、歌ってメレって結構あるなと思うんですけども、これもその一つですね。そのあたりを、手がかりに、ハワイ語と英語って、こんな風に使い方が違うんだな、語順が違うんだなっていうところをからお話、ハワイ語の話をさせていただこうと思ってまとめてみました。1ページ目のところです。英語との違い。ジェントルブリーズって、ジェントルブリーズってもう英語の語順は優しい風っていう並びですよね。それに、ってつけて、なんかハワイ語みたいにね、つけるかって感じなんですけど。これを、ハワイ語で表現すると、風はマカニなんで、カマカニですよね。で、優しいっていうところを、穏やかなっていうところに置き換えるのであれば、カマカニマーリエで、その、穏やかなっていう言葉が後ろに来る。説明は後ろからと。これがハワイ語の基本語順ですよね。そして、Cool Sweet Never Fading Flower っていう歌詞の一番に出てきます。これも、Sweet Never Fading のとこが英語で、なんか、Cool、フラワー、Cool Pure ですね。Cool Pure の後ろに、そのお花を形容する言葉が、ハワイ語だったら来るんですけど、英語だとお花の前に来るので、Cool Sweet Never Fading Flower になってると。うまいこと作ってありますよね。で、消えないっていうのは、しおれないっていうことかなと考えると、しおれないと置き換えてみたんですけども。こんな風に、後ろから前の言葉を修飾する仕方で使われる場合、今ここで、マーリエとか、オーナウナとか、この辺は、状態動詞と呼ばれるんですけど、形容詞的に名詞の後ろから、後ろについて、後ろから前を修飾する仕方で使われる形容詞的用法なんて呼び方されるんですけども、後ろにあると修飾の言葉、説明する言葉なんですけど、これが前に来ると、述語になるので、先ほどのカマカニマーリエも、マーリエが前に来ると、マーリエカマカニ。で、風は穏やかですと。同じ言葉でも、並びが変わると意味が変わってくる。この歌詞を読んでいきたいと思います。5ページ。心に明かりが灯った瞬間って書いたんですけど、おか。これはお花の性質なので選べないので、で、これ、交換的なものは、その場所に所属してるっていう感じですよね。はい、では、これで終わりたいと思います。今日もありがとうございました。いかがでしたでしょうか。今日は少しだけ見ていただいたんですけれども、こんな風にズーム講座ではメレが作られた時代背景、歴史的なところであるとか、いろんな文献なんかもご紹介しつつ、メレのハワイ語とじっくり向き合うために、この辺は分かっておきたいなっていうハワイ語の知識をピンポイントで解説しております。ズーム講座は録画受講していただくことも可能です。受講のご案内は私のブログ、隙間のリリーのハワイアンソングブックの方に上げておりますので、よかったらそちらの方を見ていただけたら嬉しいです。メレのためのハワイ語ミニ講座終わります。